人生きっと春が咲いて、将来きっと夢も咲いて彩る、そう信じて。人生きっと花が咲いて、将来きっと愛も咲いて、きらめく春とともに。どうもピクガンです。今回はマイクラでミニゲームをやります。
今回の動画は、ここまで。じゃ、またね。人生きっと春が咲いて将来きっと夢も咲いて彩るそう信じて人生きっと花が咲いて将来きっ